続きましてクリーンエコロジーです。スボバ3年目の11歳です。種付け料は受胎条件の20万円です。または産駒誕生後30万円です。本馬については千代田牧場堂田直弘様にご紹介いただきます。クリーンエコロジーです。父キングカメハメハ、母の父アンブライドルズソング、引く手あまたの非サンデーサイレンス系キングカメハメハの後継馬でございます。足毛の快速馬クリーンエコロジーです。デビューから確かなスピードを武器に JRA 芝の新馬戦を含む5勝、後衛北海道へ移籍後はダートでもその才能を発揮、パワフルな先行力で引退まで常に重賞戦線で活躍を続け、 H2 同栄スプリント、 H3 エトワール賞を含む4勝を挙げました。当馬の父キングカメハメハは芝ダートを問わず活躍馬を輩出する日本のトップサイヤーです。母の父アンブライドルズソングは守護馬としてもブリーダーズカップクラシック、ペガサスワールドカップ、ドバイワールドカップを制したアロゲートも輩出、日本ではダンカークが芝ダート問わず活躍馬を輩出し、本年の申し込みはすでに満口となっております。アンブライドルズソングは近年ブルードメアサイヤーとしての活躍が目覚ましく、ファピアノ系の主流血統として血統地図をも塗り替えてしまう勢いです。アメリカ G1 ブルーグラスステークスを制したジェネラルクォーターズ、国内では最優秀2歳牡馬のダノンプラチナ、大阪杯勝ち馬スワーブリチャード、菊花賞馬東方ジャッカルなど多彩な活躍馬を送り出し、日本競馬との相性は抜群です。また当馬の母系はブリーダーズカップクラシック勝ち馬ドロッセルマイヤー、サンタアニタオクス、ラスビルヘネスステークス勝ち馬ゴールデンバレーなどを擁する超一流血統であります。当馬はこの計り知れない潜在能力を足毛の馬体に秘めており、それらを子馬たちに継承してくれることでしょう。初年度産駒も骨量のあるしっかりとした馬格のある産駒を輩出しております。日米の名血が織りなすクリーンエコロジー、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。